牛首川は、福岡県大野城市及び、春日市を流れる二級河川。牛首川倉石橋付近からの下流方、大野城市域南部の牛首山に位置する牛、首ダムより北向きに発し、同市牛首四丁目にて、西方からの昇竜平野川と合流、そのまま、春日市域に差し掛かり北東向きに湾曲、鹿児島本線の線路と交わる地点にて再び、大野城市域に入り、 同志河原田五丁目にあたる地点で東より流れる五笠川との合流によって集結に至る流れである。五笠川水系延長6,400メートル。都市化して久しい中華流域から一転して上流域は豊富な自然に恵まれ、下季に入るとホタルが飛び交うことから見物の人々の涼む姿で賑わう場となっている。 牛首という名の由来は、大野城市内の地名からである。この地名は、貝原駅県編纂の筑前国族風土記によれば、平野神社付近から見える西の山の形に由来するとされるが、縄文時代の地理状況に由来するとする説、6世紀頃から8世紀頃に、かけてのこの地のトライニン村の名に由来するという説を、村の名としてこれが点火したというもの。 現在の牛首とされている地区のどこかにかつて牛の首を切る場所があったことにちなむとする説もある。順は上流域から下流域へ、西岸と東岸とで外区をことにする場合があるため、所在は西岸の住所に統一している。牛首ホタル橋と平野橋との間に数本の小橋梁があるが、それらの多くは小集落、または私有地へのものであるため、いずれも 固有の名称は持たない。川辺に所在する公園。順は上流域から下流域へ。この他にも所々に名もなき緑地公園などが代償いくつか存在している。毎年5月の下旬から6月にかけて、上流の牛首ダム近辺の下半にて、大野城市環境課によるホタルの見物祭が催されている。ありがとうございます。